냠냠. 냠냠. 聞いてちょうだい。ドクターのしかもここはいろいろな歴史や時代の人がいました。疾風の出どんな敵が現れても不思議じゃないわ。ヘド博士との連絡が途絶えた。博士に一体何が。この子と一緒にドクターヘドを捜索してちょうだい。No es lo que buscaba. あれは無理だったの。怪しい。10分くらいならば容赦はせん。私は宇宙平和賞を最後に受賞した。そうやってすぐに全員を休みとする。だったらあなたは本物なんですよ。なんだと？違うじゃないか。俺はこんな奴らと戦うためにここに来たのでは。お黙りなさい。こちらが押されているのですよ。今仲間割れをしている場合では。お前から手を伸ばしたくないから誘われたから。よくもまあペラペラと。気をつけらせるのはお好きなんですよね。成長している感じがそうお約束したはずですよね。あの二人は手を伸ばしたかっただけ。ヘド博士、一体どこに？ごめんなさい。そうよね。あの二人が犯人じゃないとなると別のところに行ってみましょうか。まあない。あるいは僕に終わらせるぞ。子供たちを倒せたからといっていい気になるなよ。どうして私の任務の邪魔をしたいだろ少しはできるようだな。
わ。気をつけなきゃ。なんだこの君。こんな奴がまだこの地球にいたとは。ドクターヘドを誘拐したのにセルがガンマ1号のことを知らない。そう考えるのはさすがに無茶よね。それじゃあ犯人は一体。何をしている17号。早く来い。お前は俺はお前。追いかけていたわよね。まずいわ。早く追わないと大変なことに。テレビ。
ターヘドもじきに帰ってくるわ。これからいろいろな困難が起こるかもしれないけど頑張ってね。ここまでの協力感謝する。お前たちも素晴らしいヒーローだった。おめえもまだ本気じゃねえんだろ。